こんにちは、りょうたチャンネルです。今回はコロナの影響もあるので家でトークをしたいと思います。で、何について話すのかというと、よく聞かれることがあって、なぜビーチサッカーをしようと思ったのかっていうのを、結構聞かれるので、それに関して話していければなと思います。では、まずはじめに結論から話していくと、僕は、今しかできないお金では買えない貴重な体験をビーチサッカーを通してすることができると思ったから、ビーチサッカーを始めようと思いました。まず、そのきっかけがいくつかあるので、そのきっかけを話していきたいと思います。ヤベッチ FC、多分みんな知ってると思うんですけど、ヤベッチ FC で、ビーチサッカーがたまたま取り上げられていた回を見たんですね。それが、2005年のワールドカップでベスト4に入った試合だったんですけど、その動画をたまたま見て、こんな競技もあるんだなと思ってビーチサッカーを知りました。その時監督だったのがラモスさんで、キャプテンだったのが、川原塚武さん、今僕の監督をしている滝さんだったんですけど、本当に不思議な縁だなと思ってます。だから次月日が経って、ずっとビーチサッカーのことを忘れてたんですけど、その時実際僕が2005年なんで10歳、小4なんで本当に何もわからない感じで、ただただビーチサッカーっていう競技があるなっていうのを知ったきっかけでした。で、それから中高大か、ずっとサッカーをしていて、ビーチサッカーに触れる機会は、高校の時にちょっと夏合宿なんかでビーチは近かったので、そこでラン合宿みたいな感じでやっていたことはあったんですけど、それ以外は特にビーチサッカーに触れることは全くなくて、大学の話になるんですけど、大学まではずっとサッカーしてきて、サッカー部にも所属して、関東ではトップレベルの、サッカー部だったので、結構結果は出ていたんですけど、僕は、そのトップチームに、関わっていることは、ほぼほぼなくて、周りは本当に上手いし、試合にも全く出れなくて、思ったような結果は全く出せなかったんですね。だって身近に、J リーガーになる人だったり、海外に移籍する人も多くいたので、そういう選手を見て、サッカーじゃトップにはなれないなっていうのを、肌で感じて、シンプルに言えば、心が折れてしまったっていうのがあったと思います。で、それなんですけど、サッカーで心は折れはしたけど、サッカーをやりたいっていう気持ちはずっとあって、でも何をしようかって思った時に、フットサルやろうかなっていう時期もあったんですけど、いかんせん僕足元全然ないので、技術的に考えて、フットサルは無理だなっていうのを思って、で、そこでもう本当たまたま僕の小学校の友人がビーチサッカーをやっているっていうのを聞いて、ビーチサッカーあったなと思って、僕はもともと走るのは結構得意な方なので体力には自信があって、それも活かせるし、サッカーも続けられると思ったので、ビーチサッカーやってみようと思いました。沖縄のその友人がいる、僕が今所属している相馬プライ沖縄に練習参加をしに行きました。で、その時の相馬は、代表に入ってる人が2、3人いて、それ以外のメンバーはほとんど代表経験者っていう感じだったので、日本でも見てもトップレベルのチームで、そこに練習参加して、できた感触はなかったですけど、ビーチサッカーめちゃくちゃ楽しいなっていうのを感じて、
その沖縄に帰る日に、まあ、監督の滝さんと話をして、5分ぐらいだったかな、その時は。やろうかやらないか迷ってて、まあその時に今やれることをやった方がいいよっていうのを言われて、やっぱり競技をできるのって、まあ、30代40代になったらもう厳しいんですね。まあトップレベルを目指せば目指すほど早いうちから始めてた方がいいので、どこまで行くんだったら今やるしかないなっていうのを、まあ、強く思ってビーチサッカーを始めようって思いました。練習参加で、ビーチサッカーの楽しさを知ったっていうのもそうなんですけど、一番はこの相馬の日本代表の選手たちと一緒にプレーできたっていうのはすごく大きくて、とても日本代表っていうのが近くに感じることができたし、まあ、そこが魅力的だなっていうのを強く思いました。で、日の丸のユニフォームを着て戦える経験って誰もができる体験じゃないじゃないですか。実際に、代表のユニフォームを着て、まあ試合の前に、君が代を歌った時は本当に震えました。その分緊張もすごかったんですけど、まあその体験は特別だなと今でも思います。でもただ入ったからって言って満足してたら意味なくて、その代表の場所で、定着してレギュラーで試合に出れないと僕は意味がないと思ってます。一番味わいたいのはそのビーチサッカーのワールドカップで優勝している瞬間を味わいたいんですよ。自分が出て活躍して優勝するその瞬間を味わいたいとずっと思ってます。日本一を取ったことがあるのでわかるんですけど、まあ、優勝って本当特別で、まあ、めちゃくちゃ最高な気分になるんですね。まあ、わかる人もいると思うんですけど、優勝って本当特別じゃないですか。それがもし世界一を取った時だったらどんな感情になるのかっていうのは超気になりませんか？まあ、僕はそれがすごい気になって、どんな感情になるのか、まあ、どんな気持ちなのかっていうのは、まあ、最高なのは間違いないんですけど、そこもうどんな気持ちなんだろうっていうのを、まあ、自分の肌で感じてみたいっていうのは一番思ってます。その体験は本当にお金では買えない価値があると僕は思うので、その瞬間を味わえるように、まあ今日々、まあ、努力して、まあ、頑張っているっていうことになります。その最高の体験をするためには、まあ生半可な覚悟と努力だったら叶わないと思います。だから、まあ、人生かけてやるし、その価値はあると思ってます。こんな感じで今回はビーチサッカーをなぜやろうと思ったのかについてのトークでした。少しでもトークが上達していると思った方はグッドボタンお願いします。あとチャンネル登録、コメントをいただけると励みになるので嬉しいです。それでは今回はこんな感じで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。また見てください。